って予選通ってるのに棄権するかも、結婚した瞬間どこで出会ったんですかとかそんなとこまで言わなきゃいけないのってちゃんとやろうと思いました。変える必要ありますって最初の話をしてて今日やったようなことが、まあ、なんか試合で生きればいいかな。おお、いい球、よいしょ。ちょっとダフった。わあ、ナイスマン。完璧。これ打たれちゃったらもう何も言えないですね。もう何も言えないですよ。何も言えないです。何も言えないです。なんかあれですよね。そのレベル上がったというか、やっぱああいうセッティングが本当にレベル上げてもらったというか、190のショート来てももう誰も驚かないし、逆にもうそこでもバーディー取れるっていう人たちが多いから、なんかそれはもう10年前だと。何ここって思ってたんですけど、今190はまあいいかみたいな感じになれるのが、やっぱりそのセッティングでだいぶ成長させてもらったなと思いますね。なる、はい、ナイスオンです。ありがとうございます。おお、そうなんですよ。何ですか、これって結構みんなアマチュア悩んでいて、この前傾をキープして打ってるつもりなんですけど、結局はこう、じゃあ体幹ですよって言われたらもうおしまいなんですけど、前傾キープする、でもそれ確かに私もでも結構そこ課題にはしていて、結局前傾キープできないとやっぱクラブの入りが、ね、バラバラになってしまうので、最初やっぱ目指さんに言われたのはやっぱ腹筋、腹圧が私は結構こうインパクトの時に抜けちゃうんで、ちょっとこう、バックスイングの時は逆にちょっと伸びててもいいけど、インパクトの時に結構逆に縮める気持ちでこうやって打ってみたらどうですかって言われたら、やっぱ前傾できたんですよね。でもそれは結構もうなんかトレーニングありきになってきちゃうんで、よくこう、もう僕もそうですけど、最終的にこうなるというか、なんかここを頑張ってるつもりなんですけど、こうなっちゃうっていう、それをなんかこう大西海人とかホワキン・ニーマンみたいにグッとこう、いやでもやっぱりハイフィッシュたちは本当常人じゃない体してるんで、やっぱその体感、いや本当それはありきだと思います。じゃあチエさんにも最初初めて会った時に、その年優勝してたんですよね、チエさん。で来てもあのサマンサ多分最後勝った年だったんで、そうだっけ、多分そうです。あ、そうだ、はい、でその年の秋だったんで、変える必要ありますって最初の話をしてていやでも思った通りの球打てないからって言って、じゃあこうやって動かしてくださいって言ってめちゃきついって言ってたんですよ。だからいやこのままやったら怪我しちゃうから、あの僕今言ったことやんない方がいいですよって言ってて、感覚いいからやりますって言って、土曜日に首寝違えちゃった。水曜日に行って、その週の土曜日曜日朝起きて、めっちゃ寝違えてて、これどうしようと思って予選通ってるのに棄権するかもと思って、まあ、だからちょっとそういう体感とかも絶対必要だと思う、必要になってくるから、だからあんまキープって意識で打つ方のが難しくなっちゃうと思うんですね。おお、うわ、惜しい今のはしょうがないですね。なんかね、今ボール遠かった、構えてみて思ったの、アドレスの位置ちゃんとやろうとするとどんどん遠くする、なんか合わせなきゃと思って、今のは今の良かったっすよ、やっぱちょっと右手かぶるね、右手かぶって遠い時だけ気をつけなきゃいけないです、優勝予想スコア教えてください。6か7ですか、6か7前半のベストボールで、なんか5だとちょっと安心できないなって思っちゃうかな、多分そのバーディーもし1組でも当てて前半やっぱベストボールだとかなり、まあ、ほんと3、4は出てくると思うので、後半の5ホールでやっぱ2つだとちょっと負けちゃうんじゃないか、6、7だとなんかちょっと安心できるけど、6だとこことか多分ほんと下手したらイーグルもあるから、これ
ーのなった場合はプレーオフです。シュウさん聞いてもいいですか。はい、まあ、今回出場メンバーの中でもちろんご結婚されてる方、はい、お子さんいらっしゃる方っていう方たちが出られてますけど、チェイさんもご結婚おめでとうございます、はい、ということです。こうなんか、うん、変わりました。なんかこれよく話してるのは、うん、なんか唯一変わったのは結婚前は彼氏いるのとか、あ、はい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 、どんなプライベート過ごしてんのみたいな恋愛話とか絶対皆さん聞かないじゃないですか、はい、なのに結婚した瞬間どこで出会ったんですかとかそんな根掘り葉掘り聞くみたいな。いやそれはね、何なんですかね。いやいや、それはねやっぱね有村智恵だからですよ。そうじゃなくてみんな思って、なんかやっぱ日本の風、なんか風習というか、なんか結婚したら話していいけど、うん、結婚し彼氏彼女の時は話しちゃいけないというなんかこう風習があるから、あるあるなんかめっちゃ違和感あって、いやなんかね聞けなかったことを公に聞けるってそんなとこまで言わなきゃいけないの。いや、ね、やっぱそれ有村智恵だからなんですよ。やっぱそれはちょっとプラスにも感じてて、うん、そのやっぱすごいいいことじゃないですか、はい、こう人生を歩むにでこう家庭を作るって、うん、でその家庭で仲良くなってっていうのとかが、うんうん、またなんかそこがこういろんな方々との接点がつながったりとかっていうのがすごくまた楽しくて、うんうんうん、それはすごく感じてます。なるほどね、はい、行きましょう。スプーンだったら全然多分いくね。おこれはちょっと試合で出たら嬉しいな。うわちょっと、あともうちょい。やっぱ7番とあと転がんない。今のショットどうでしたか。今の良かったです。ちょっと今ちょっと試合だったらと思いながら打ちましたでももうちょっとね乗るとこでしたけど、ね、今のクラブ選択は何だった。そうです、7番アウトだったんで、うん、まあ、明日もうちょっと明確な距離が分かれば積んで狙うなりなんなり。これいつの段階でこう企画これやりたいと思ったんですか。もうこれ自体はこういう話、なんかこういう試合やりたいねっていうのはもう何年とか前からいろんなやり方でマッチプレーとかやりたいねとか、うんうんうん、団体戦とかもいいねみたいな話とかはその話程度ではかなり前から出てて、うんうんうん、でやっぱり自分も年齢重ねてやっぱ30代の試合もいいかもねっていうのはまあ、1、2年ぐらいですかね。これとか狙わなきゃ勝てないとかあるよね、きっと。可能性ありますね、うん、うんうん、うわちょっと滑ったけど、うん、なかなか突っ込めない。そうですね、このグリーンスピードだとそうなんだけどあんぐらいエリナがショートしたら何やってんだよと思う。もうちょっと突っ込めよって思ってしまう。やったらちゃんとやんなきゃエリナも同じこと思うと思う、うん、なんか感覚的には今のパットとか10メートルぐらい打ってるよ。まあそうっすよねありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは練習ラウンドお付き合いさせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。なかなかね練習ラウンド密着っていうのができない。3年ぶりどうでした。なんかこういう風にカメラが来てっていうまたレッスンも新鮮でしたねでも私たちやっぱレッスンってすごく自分たちのプラスになってたなと思うことも多くて、うん、やっぱ本当に女子って特に感覚重視でやっちゃうことが多くてあんまり理論的に考えない子が多いんですけど、うん、私もやっぱレッスンすることで自分たちのやってることを具体的に言葉にして伝えなきゃいけないっていうのが、うん、自分たちのこうゴルフの分野でもすごくやっぱり糧になってるので、うん、やっぱこういう機会すごくいいなと思いましたし、うん、私もなんか自分で言いながら、うん、自分でやれてないなと思う。なんかこんなに偉そうに言ってるけど私も同じようなことで悩んでるなと思うことも多かったんで、うん、はい、ちゃんとやろうと思いました自分で言いながら自分も再確認と。はい、メザコチいかがでした。チェイさんが去年より本当そこ悪い部分が、うん、だいぶ減ってきたかなっていう、うん、その、まあ、予選落ちしたりとかそういうのが少なくなってるっていうのは、まあ、まあ一番いいことかなと思うし、うん、まあ、チェイさんここから上に上がっていくっていう上でも、うん、なんか今日やったようなことが、まあ、なんか試合で生きればいいかなっていうふうに
応援ありがとうございます。本当に後半戦優勝ができるように頑張りたいなと思ってますし、皆さんにいろんな意味でいいご報告ができればなと思っております。優勝した暁にはぜひまた座談会に呼んでいただいてあれこれキャリーさんたちにまた文句を言いたいと思いますのでぜひ呼んでください。よろしくお願いします。ありがとうございました。こう打ち方だったりボールの置き場所だったりとかっていうのを有村式を上から叩きに行っちゃう、球上げたくて叩きに行っちゃってのミスっていうのがほとんどだと思うので、うん、もういかにこのなんていうんですかクラブをフェースをとにかくこう鋭角に入れないでしっかりとこのソールの部分をずっと下を向けたまま打てるかが一番大事だなと思っていて、でそのためには結構下を向けたまま打つとあんまり飛ばないんですよ。今ぐらいの振り幅だとこう強く入れたら結構飛ぶんですけど、今みたいにちょっと滑らせるとあんまり飛ばないので結構やっぱバックスイングはしっかり上げないといけなくて、でやっぱアマチュアの方よく見てたら大抵の方のミスがバックスイングあんまり上げずに出て、なんか強く入れなきゃと思って叩きに行ってる手の今みたいなミスがすごく多いので、ある程度バックスイングはしっかりともうほんと腰ぐらいまで上げても、実はそのインパクトの後にそんなにフォロスル出さないと10ヤードぐらいしか飛ばないんですよ、はい、確かに。なのでどちらかというとバックスイングしっかり上げてこっちをあんまり大きくしない、フォローを出さない、はい、安定した、まあ、約10ヤードぐらいのショットが打てると思います。練習場でも、バックスイングを大きめで、はい、フォローを短めっていう練習をしとくと、はい、そうですね。でバックスイングも結局こう体を止めて腕だけだとやっぱりちょっと鋭角に上がってしまって、どうしてもそれで止めようとするとざっくりっていうのがあると思うので、うん、はい、そこもしっかりちょっとこう極端に言うとパターみたいな持ち方でもいいと思うんですけど、はい、本当にここの体の回線はしっかりと動かしつつここまで手だけじゃなくてしっかりと体の向きもクラブと一緒のところまで上げて、うん、下ろしてあげるっていうのが、まあ、一番大事かなと思います。